女の花、そして伊豆すごろくと入ってるんですけども、女の花という歌の方はとても軽快で、あの口ずさみやすいようなそんな曲なんですね。いろんなことがあるけれども手を取り合って頑張って生きていきましょうという明るい歌です。そして伊豆すごろくの方は伊豆半島ですね、すごろくで巡りましょうという楽しい歌になってます。熱海からスタートして最後三島で上がるんですけれども、皆さんもね、伊豆といえばまあ観光地なので皆さんの中でも行ったことがあるんじゃないかなと思いますけれども、楽しい歌になってますのでね、2曲ともタイプが違う曲、まあ3曲ですね、伊豆の夕月、そしてカップリングの女の花、伊豆すごろくと全部違う曲が入ってますのでね、ぜひシングル手に取っていただければと思います。最後にリスナーの皆さん、そしてサイリンさん、いつも本当に可愛がっていただきましてありがとうございます。伊豆の夕月、今回は私にとって思い入れの深い一曲でございます。ぜひ皆さんにですね、聴いていただいて覚えて広めていただきたいと思います。そして